碑文の謎解きなら俺もまだ挑戦中だぜ。ああそうそう、さっきローザおばさんに第一の番のヒントになるかもしれない面白い話を聞いたぜ。伺います。第一の番にの前の行に鍵を手にせし者は以下に従いうんぬんってのがあったろ。鍵を手にせし者は以下に従いて黄金鏡へ旅立つべし。ふう、もう暗記したのかよ、さすがだな。それがどうかしたんですか。はあ、黄金鏡へ旅立つべしだろ。ローザおばさんは第十の番すなわち10日をかけて懐かしき故郷から黄金鏡へ向けて旅に出るということを連想したらしい。実はそれは私も気づいてました。10日かかる旅路の1日目にたどり着く場所、そこから生贄を捧げる。ああローザおばさんもまさにそれを想像した。面白い推理だと俺も思う。10日の旅の初日にたどり着く場所、その土地もしくは地名が鍵になるんじゃねえかってな。地名が鍵になるのではないかという推測は私もしています。だから資料が見たいんです。推測を確信に変えるために。あんた探し物は何なの。地図帳です。